あの某国が冬季オリンピックに絡めて日本に接近してきています。もちろん目的はお金と技術と経験ですよね。そもそも雪もまともに降らない国で冬季オリンピックを認可したことに大きな問題を感じるのは私だけでしょうか。さて、暴走する JOC が冬季オリンピックに協力するなどと言うから某国が調子に乗っています。しかし安倍総理は JOC とは違います。安倍総理大臣は2020年のオリンピックとパラリンピックの東京開催が決まったことを受けて、大会の成功に向けた閣内の体制を強化するため13日付で下村文部科学大臣を新たに東京オリンピック・パラリンピック担当大臣に任命しました。これには安倍総理から某国に対する強いメッセージが隠されているんですよ。だって下村大臣は某国が嫌いなのですから。2007年3月には慰安婦問題に対して日本軍の関与はなかったとの発言をしています。そして2013年の東アジアカップの横断幕問題に対しては、その国の民度が問われる、スポーツの場で政治的なメッセージが掲げられたのは遺憾だと言っています。その通りです。本当に民度の問題ですよね。その上、終戦記念日ではありませんが、そのちょっとだけ前に大臣の名前で靖国神社を参拝しています。こんなまともな人が五輪担当大臣になったのですから、報告はさぞ困っていることでしょうと思ったら、2020年夏季五輪の東京開催決定を受け、韓国文化体育観光部のユ・ジン・リョン長官が8日午前に下村大臣に祝電を送ったことが分かった。それと中日韓文化院のホームページでも、あれあれあれ、いいからほっといてくれよ、下村大臣は靖国参拝をして従軍慰安婦は捏造だと明言して、某国の民度を嘲笑ったあなたたちの国にとっては宿敵となる大臣なのです。下村大臣の起用は安倍総理から某国に対してこのようなメッセージが含まれているのです。エディフィールド全開。